これおまけよ。セブンイレブンでモンスター2本買うとオリジナルキーホルダーもらえる。全1種各店舗16個まで。いつもはステッカーとかだったから今回どうしたのって思ったよりしっかりしてるメタルキーホルダー。多分この菅のデザインなのかな。文字までバッチリ再現されてる。ルビーレッド味らしい。飲んだことないからこれにしてみたの。めっちゃ目が冴えそうなデザインだよね。おお、味音痴なのか。駄菓子屋さんでおしろいから作るシュワシュワソーダに似て感じる甘酸っぱで飲みやすいあれの酸っぱ成分強くした感じ。でもゼロシュガーって書いてあるし自信なくなってきた。飲んだ人いたら感想聞きたいかも。それではまた。